きなこ、この前の配信見たか？クークー先輩のお誕生日生配信。え、きなこは知らなかったっす。よくチェックしてるっすね。当然、誕生日はファンのみんなと過ごしたいってスクールアイドルは結構多いんだよ。そういうところをしっかり抑えるあたり、さすがクークー先輩だよな。お誕生日の日は確かみんなでクークーさんをお祝いしていましたよね。少々遅くまで遊んでいましたので、てっきり帰ってすぐにお休みされたものかと思っていました。あれだけ大騒ぎして疲れたでしょうに。配信中はずっとニコニコしてたんだから、体力がないクークーにしては大したものよ。ということはスミレさんは配信をご覧になったのですね。私も見てみたかったです。たまたまよ、たまたま。みんなに言ってなかったってことは、どうせ夜になって急に思い立ったんでしょう。言われてみれば事前の告知はなかった気がするな。こまめに SNS をチェックしない人は見逃してたかも。ということはメイちゃんはこまめにチェックしてたんすね。ギク、ほら、スクールアイドルとして情報収集は大事だからさ。あら、いいこと言うわね。そう、情報収集と発信は今の時代必須よ。それを言われると私は未だに自信がありません。きなこもす、あんたたちいいわ。これからこの平安なすみれがとことん鍛えてあげる。情報収集はもちろん、それを踏まえた自分自身のアピールくらいできないとね。私はそういうのは向いてないから、またの機会に。向いてないからこそよ。いい機会だから写真や動画で映えるスマイルを身につけるまで返さないわよ。私今日帰れるのかな。本当に水女放課後放送局リエラジ。皆さん、こんにちは。私たち結ヶ丘女子高等学校スクールアイドルリエラです。それでは順番に自己紹介をしていきましょう。まずは私から。皆さん、ギャラクシー、ギャラクシー。ありがとうございます。ヘアンナスミリ役、ペイちゃんことペイトナオミです。よろしくお願いします。ペイちゃん。続いて、アキアカネ、歌にいざよ、ハズキレイ。ありがとうございます。ハズキレイ役、ナギちゃんこと青山渚です。よろしくお願いします。ナギちゃん。おい、続いて、皆さんこんにちは、桜小路きなこ役、のんちゃんこと鈴原のぞみです。よろしくお願いします。のんちゃん。続いて、みなさんこんにちは、よねめめん役、やぶちゃんことやぶしまあかねです。よろしくお願いします。やぶちゃん。スクールアイドルリエラとして私を叶える少女たちのストーリー、それがラブライブスーパースター。この番組はそんなラブライブスーパースターのことをたくさんの人に知ってもらうために、リエラのメンバーが全力で頑張るスクールアイドルウェブラジオです。さあ、今週も始まりました。第73回放送ですね、うん、はい、私ペイトンナオミです。私事ではありますけれども、うん、こうして2期生とリエラジで共演させていただくの初めてになります。初めてか。そうなんです、初めまして。初めまして。いやめっちゃファンミやってきたよそうね、ファンミとかね、普段のその一緒に頑張ってスクールアイドル活動をやっているんですけれども、やっぱりこうやってラジオでお話しするの初めてだから、ちょっといろいろまた新たな一面とか見れるんじゃないかと。めっちゃ真面目じゃんどうした真面目ですよ、いつだって。はい、ということですごく楽しみにしておりました。よかったよかった、楽しんでいきましょう。はい、そしてね、テレビアニメラブライブスーパースター2期の放送がスタートしました。皆さん見てくださいましたかね。もちろんもちろんもちろん
ね、このね番組宛にもぜひ皆さん感想メールをお待ちしておりますので、はい、どしどしお送りください。お願いします。オープニングね流れたよね。流れた。いやもう油断してた、まさか流れると思ってなかった。1期は第2話から流れたじゃん、うん、いや今回は第2話から流れるんだろうな、今週は落ち着いて見れるなと思ったら、まさかの流れて、はぁ、油断してた。多分びっくりした方もいらっしゃるんじゃないでしょうか。そして更新日の前日、7月18日月曜日ですよ、やぶちゃんハッピーヤブデイ。ハッピーヤブデイ、ヤブちゃん。ありがとうございます。おめでとう。おめでとう。ハッピーヤブデイ。ハッピーヤブデイ。ちょっとなんかここで名前使って遊ぶのが流行ってるんですか。ねえ。前前回ぐらいで私もハッピーバースデイとか。めっちゃ面白い。ハッピーヤブデイ。ハッピーヤブデイ。7月まで多いね。多いよね。そうだね。パンクークーちゃんもね、7月17日にお誕生日だったから。前日でね。そう。ねえ、すごい。どうですか、どんな年にしたいですか。あ、私、今年も美味しいものをいっぱい食べたい。いいね、いいよそれ。なんかあかねちゃんっぽい。大事でございます。大事、いっぱい美味しいもの食べれるといいね。ねえ、食べたい。いいね、いいね。みんな食べようね。にしてください。はい、それでは皆さん最後までお付き合いよろしくお願いします。ラブライブスーパースター、ゆいじょ放課後放送局、リエラジ、レッツスーパースタート。ラブライブスーパースター、ゆいじょ放課後放送局、リエラジ。皆さんからのお便りを紹介するゆいが丘女子高等学校投書箱のコーナーです。イエーイ、始まりました。それでは早速ペイちゃんお願いします。はい、リエラジネームクズリューダムさんからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。レンちゃんのソロ曲リバーブがファンミの東京公演で初披露されましたが、ライブで聞くリバーブは想像していたよりもはるかに強く心にガツンときました。しっとりとした曲調でありながらも、なぎちゃんの力強い歌声に終始心を震わされっぱなしでした、といただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。続いてリエラジネームよもぎカッターさんからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。リバーブは初めて聞いた時からどんなパフォーマンスになるのだろうと思っていたのですが、なぎちゃんがステージ上で伸びやかに歌う姿を見て、これしかないという気持ちになりました。これまでの楽曲は全てバレエの振り付けが入っていたので、今回のパフォーマンスはとっても新鮮でした、といただきました。ありがとうございます。続いてリエラジネームポッキーさんからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。東京公演のレンちゃんのリバーブではゆったりとしたメロディーと言葉を大切に一つ一つ思いを込めて歌う姿にレンちゃんの苦悩や葛藤が見えるようで鳥肌が立ちました。伸びやかな歌声に乗せられたレンちゃんの思いをしっかりと受け取りましたとのことです。ありがとうございます。ありがとうございます。東京公演2日目ね、もう本当に素敵だった。本当嬉しい。嬉しいよ。そう、東京公演のデイ2はもうレンチャンデーと言っても過言ではないぐらいね、ソロ曲もやらせていただいて、瞬きの、あ、今かかってるよ。泣かせに来てる。泣いちゃう泣いちゃう。そしてね、瞬きの先もやってね、美女さんもやってね。こんな感じだったんですけども、でも本当にリバーブを歌うときは本当泣いちゃうぐらいね、なんて言うんだろうね、そのレンちゃんのね過去のことだったり家族のことだったり、なんかいろんな思いを背負って結ヶ丘を大切にしてね、頑張ってみんなで行こうっていう思いとかいろいろ詰まってる曲なので、本当にね、なんて言うんだろう、泣かないでよかったなって思った、ね、舞台上で。本当すごい、すごい。あとは私今まで のレンちゃんのソロ曲結構ね、バレエの振り付けがねほとんど入っていたのが、今回はほとんど振り付けなしでね披露させていただいて、初めてちゃんと皆さん そのブレードの色をしっかり見ることができて、やっぱり踊ってたりすると完全に自分の世界に入って踊ってるから、もう踊りが楽しいっていう思いでやってるとさ、そのブレードの色が今どっちに触れたとかあまり分かんないんだけど、今回はまっすぐ
前をね見据えて歌うことが多かったので、なんかあ皆さんからの応援がすごいなんていうのかな、直に心に届くというか、なんかさ新鮮な経験をさせていただきました。嬉しいね。特にこだわったポイントとかあったら聞きたいなと思ってるんだけど。ポイントそうね、私一人だけじゃステージに立ってこのパフォーマンスできなかったなっていうふうに思っていて、それこそ照明がすごい綺麗に当たってて、それね、皆さんから見てステージの右側の方に私はレンちゃんのお母さんを思い浮かべてね歌ってたんだけども、それをちゃんと読み取ってくださって、そのレンちゃんのお母さんのように光がパッてね照明で当たったりする、それもさリハの時は照明とかないから、私がそっちの方を向いてお母さんを浮かべてるんだなっていうのをちゃんと汲み取って演出もそうなってて、なんか本当にそれを私アーカイブで見て初めて気づいて、そうびっくりしたよ、なんか震えた。いやちょっと強く泣かなかったね。いやビビったよね。そう、そういうところはなんか、ね、うん、こだわったところがすごい、ちゃんと生かされたというか、嬉しかったね。いやすごい。なんか前ねなこちゃんと話してたんだけど、客席に行きたいってずっと話してて、だから見たいよね。そう、でも今私思った、客席にいたら私大号泣してたなと思って、だからもう本当ある意味、ステージに立つ人間でよかったって思った。まだ冷静になれるから、絶対客席行ったらうわーこの後歌えないよってなっちゃうから、でも本当にアーカイブで見てもうわーいいってなった。いや嬉しい、ありがとう、ね、2期生の2人とか、ね、袖から見てくれたのか、はい、どうだった、うん、なんか前いつもはなんかその、なぎちゃんのしなやかなダンスがあるイメージだったんだけど、なんかその今回はもう歌をなんかとにかく、なんだろう、スッと入ってくるというか、歌がメインというか、なんか歌の力をより感じられて、なんか歌詞とかもなんだろう、あの頃より少し強くなれたかなっていう歌詞が、特になんかもうなんていうんだろう、レンちゃんの葛藤とか、なんかこの泣けちゃうよね。泣けちゃうよ。この曲ずるいよね。ダメダメ。うん、ね、嬉しい、そう言ってくれて。のんちゃんとか、はい、どうだった？いやー私もなんかこの曲の間だけはめちゃめちゃ時がゆっくり流れているような感じがして、こう時間は無限にあるみたいな風に思いました。なんか、本当に。曲の世界にもこのレンちゃんの描いているものにもこう一緒にこう心を委ねて乗っていけるような感じがして、なんかどこまでも歌のなんか力に乗ってどこまでもいけそうな気分になりました。表現が素敵。めちゃめちゃ素敵な表現。すごい短編小説読んだ気分。めちゃ簡潔にまとめた。すごい。ありがとうございます。嬉しい。よかったよかった。じゃあ続いてのお便り、はい、行きましょうか。やぶちゃんお願いします。はい、リエラジネームドラノスケさんからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。ファンミ名古屋公演で披露されたすみれちゃんのソロ曲ヒロインズランウェイはノンフィクション衣装での披露ということも相まって絢爛豪華なステージでした。ステージ上で伸びやかに歌い上げる姿はまさしく歌姫そのもので、はい、ペイトン直美さんが表現する歌声が本当に大好きと改めて感じることができたとともに、ヘアンナすみれちゃんのことがもっともっと好きになりましたといただきました。ありがとうございます。嬉しい。はい、続いてリエラジネームアジアのアさんからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。ファンミ名古屋公演で初披露されたすみれちゃんのソロ曲ヒロインズランウェイはステッキ片手に優雅に立ち振る舞っている姿がまるでブロードウェイの女優のようでとてもとても素敵でしたといただきました。ありがとうございます。続いてリエラジネームショウゴさんからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。すみれちゃんのヒロインズランウェイが最高でした。ヒロイン感がすごく、ステッキさばきもお見事でした。これからも応援してますといただきました。わー、ありがとうございます。お、かかってる。あー、緊張する。今緊張してるの。いやもうね、聞かせてくださいよ。今回ねファンミーティングツアー一人ずつねソロ曲が披露されてたんですけど、
いやもうびっくりしたもん、私一番最後じゃんと思って、うん、そうなんかもう今までさもうクグちゃんから始まってもうみんなハードルをどんどん上げてきてるのみんな素晴らしすぎてパフォーマンスが、うわラストこれ頑張らなきゃって思って、うん、めっちゃなんて言うんだろう、自分の中ですごく、うん、なんか挑戦だったなと思って、うんうんうん、特にステッキなんて初めて触ったし、あそうなんだ初めてだったんだ、触ったのは初めて、うん、そうでなんかもう何翔吾さんがすごい褒めてくださってるんですけど、うん、ステッキさばきお見事ってありがとうございます、うん、初めてねちょっとノリで回してみたら意外と回せちゃって、すごい難しくないの、なんかね、あ私あれ今思い出した、あの小学生の時にバトンやってました、いやバリバリやってんじゃん今思い出した、やばい、めっちゃびっくりした、あれ初めてやってあんなできるもんなのかな、いや初めてであれできたらやばいです、あの バリバリやってましたすいません、今の今まで忘れてました、戻ってきた、戻って今思い出しましてね、はい、でもさそのなんていうの、その習ってた時期から、うん、少し期間が空いて久しぶりにやったってことでしょ、うん、そうだね、うん、何年ぶりだ、9年ぶりだ、すごいすごいやばい、難しかったあれは、あでも意外と、うん、あ回せたと思って、あそうなんだ、 それでなんかあの最初本当に遊んでたんですよ、回して、もちろんあの人が、うんうん、周りに人がいないっていうことを確認してあの回して遊んでたんですよ、うん、そしたらあの先生に、うん、俺回せんのって言われて、それ入れなよって言われちゃって、うんうん、あじゃあ入れますって言って、あのもうすぐ来るであろう二乾燥、二番の乾燥で回すことになったっていう説明です。そうなんだ。そう、本当は別の振り付けがあったんですけど、そうなの。で回すことになって、よかった、失敗しなくて。いやもうすごかった、本当にかっこよかった。うん、かった今までペイちゃんがやってきたことがさ、うん、こうやってファンミとかさライブで経験が生かされるっていうのはいいね。ねえ、もうバトンなんてもう忘れてたぐらいだから、もう今後一切回すことないだろうなって思ってたんだけど、あらあったわめちゃめちゃ素敵でした、よかった、ね、練習ちなみにさ、はい、練習本番はもう完璧だったじゃない、はい、うん、練習の時はどうだった、なんか失敗したこととかあったこれがね、あのないって言いたいんですけどあるんですよ、あの、まあ、リハーサルですよ、うんうん、あの一番最後ね、うん、あのステッキを自分の肩、うん、まあ、頭の後ろにこうやって回すところがあるんだけど、うんうんうん、そこで一番大事なところ、決めポーズのところだから、うん、一番大事なところで自分の、脳天にステッキボーンってぶつけて痛ってなって、それをリーちゃんにバッチリ見られたっていうあのちなみに私たちも見てましたそう、あとね、それで別に見られたぐらいなら別にいいのよ、うん、別にメンバーだし、うん、まあ、お互いにそのまあ失敗してるところも見て、まあ、大丈夫大丈夫っていうところがあるからそれはいいんだけど、リーちゃんにめっちゃいじられてさリーちゃんポコってポコって言ったねリーちゃんってなってそんなことがあったありましたね、面白いね、でも全然リハーサルだと落としたりとかも全然してたから、そうよかった本番でできて、いやそれはペイちゃんがちゃんと練習してね、してんだからだよ、そうめちゃめちゃかっこよかった、うれしかった。2期生のお二人から見てどうでした、どうでした、のんちゃんどうだった、いやもうすみれちゃんがそこにはいました、もうキラキラしてて、これがすみれちゃんなんだと思ってパワーをすごいもらいました、ちょっと調子乗りそう、いやいや乗ってくださいありがとう、やみちゃんはなんかなんだろう、本当にすみれちゃんのための曲だとすごい最初聞いた時思って、でもなんかペイちゃんのステージを見たらなんか釘付けになるってこういうことなんだなってなんかすごい実感して、もうなんかずっと眩しかった、ね、キラキラだったね、キラキラだった、ありがとう、かっこよかったわ、調子乗っちゃって、なんかさサイドでさ乗れない調子乗っていいんだよ無理だよ、ステージじゃなくて私たち裏から見てたじゃない、うん、はい、でそのモニターでさペイちゃんが映し出されて、はい、そこをねちょっともう頑張って首をギュッて伸ばしながら見ると、うん、全部見えるのよ、見えるね、それでねもうみんな全然動かないでもずっともう見ちゃうみたいな、もうそのぐらい釘付けになってて本当にすごかった、
ね、ありがとう。かっちょええな。かっちょいいですよ。あれはペイちゃんにしかできないね。いやいやいや、素敵なステージでしたね。それは私みんなにそう思ってるから。みんなにも思ってる。もちろんもちろん。そう。でもね、そうやってお互いに切磋琢磨してね、やっていけたらいいよね、うん、これからも。ね、嬉しいね。素敵です。では続いて。はい。ディエラジネーム、ひでそばもぐもぐさんからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。ファンミでは2期生の皆さんもだいぶ緊張が和らいで1期生との距離もかなり縮まっていましたね、うんうん、トークパートではのびのびとした個性的な発言に思わず吹き出してしまう場面も多くありました。2期生のお二人は今回のファンミで不安や緊張をどのようにほぐしていましたかとのことです。ありがとうございます。ありがとうございます。緊張ね、はい、一番最初のさ時めっちゃ緊張してたよね、うん、してたしてたで震えてたもんね、どうやって緊張ほぐしてたんだろう。なんかさ回を重ねるごとにどんどんさ、もう堂々と楽しそうにやってるからさ、すごいなって思ってた、うんね、すごっと。なんかボードを、うん、その持って、うんうん、セリフを言うっていうのもなかなか慣れなくて、うん、最初は、うん、なんかこう上げるために緊張しちゃって、うまく言えるかなみたいな、なんか噛んだりしないかなとか、ね、そういうとこから緊張してたよね。してたね。でもどうなんだろう、だんだん緊張を和らいでた、うん、和らいでたよ。こっちから見たらめっちゃ和らいでた、ね、本当ですか、うん、なんかもうずっと同じ度合いの緊張をしていた気がしますね。全然見えなかったよ、でもなんかのぞみが、うん、なんかだんだん緊張はちょっとずつほぐれてきたけど、うん、なぜか最後の名古屋公演で、うん、また緊張してきたって言い出して最後ね、違う緊張が返ってきたのかもしれない。そうですね、一番最後が一番緊張したかもしれない、うん、そうなんだ。そうですね、全然見えなかったな。周りに、あ、なんかやばいんだけど緊張してきたんだけどって言って全員になんか確認取って、え、私大丈夫かなみたいな全員取ったんだ大丈夫大丈夫って言ってみんな言ってくれて頼もしかったです面白い。やぶちゃんはどうやって緊張をほぐしてたの、なんかご飯をたくさん食べてとかさ、あ、でも、あ、これ終わったらあれ食べようとかそれは考えたら、ね、でも大事、モチベーションになるよね。そうそうそういいね。ペイコさ、ね、はい、緊張ほぐすときどうしてるっけ。私はこれやってるやん。あ、私は、うん、前まで人を食べてたんだけど、はい、手のひらに人って書いて、人を食べてたんだ、やばい人って書いて飲んでたんですよ、うんうん、でもなんか人だとなんかグロいからやめてっていろんな人に人はちょっとやめてって言われちゃって、うん、あ、そうなんだ。そうだからハート書いて飲み込むことにしてる。ハート、でもね、あんまり効果ない。あれ、効果ない人じゃないとダメだいや、人でもハートでもあんまり、なんかむしろ飲み込むとなんか水飲みたくなっちゃう。もう空気飲み込む。空気飲んじゃうとそう、水飲みたくなるから。でも緊張をね、した方がいいなって思うようにしてる。なんか緊張しなくなったら終わりかもしれないって思うようにしてて、うん、だから緊張悪いことじゃないから、そうね、どんどん緊張していこう、どんどん緊張していこう、新しいんだけど。え、なぎちゃんとかもさ、緊張するの、するのっていう、するよ、もちろんするよなんかすごい、なんか変な質問しちゃった、そりゃそうだ、するわそれが表情に出るかって言われたら、その最初の方はさ、めっちゃ緊張してなんか目が泳いじゃったりとかするけど、ライブパフォーマンスしてるとやっぱりさ、応援してくださる皆さんが目の前にいるってだけで、だんだん緊張がほぐれてきて楽しさに変わってくるんだよね。だからライブ始まる前とかファンミ始まる前はもう心臓バクバクだけど、いざステージに立ったらもう楽しいに変わって、あんまり緊張ってならないかもしれない。そうなんだ。でもやっぱりソロ曲とかさ、イントロがかかった瞬間とかは急にスイッチが変わって曲始まった瞬間とかドキドキしながら行って、いざステージの真ん中行ったら、あ、楽しいに変わるって感じかも。でも確かに東京公演2日目、リバーブの回、めっちゃ緊張してたなって思って、緊張したよ裏で、やばい、めっちゃ緊張するってずっと言ってて、あ、なぎちゃんにしては口に出すのは珍しいなってちょっと思ってて、あー、そうかも。やっぱりお当番会はやっぱ緊張するよなって。ただし口に出しちゃうと
それがなんか自分の心に響いちゃって逆に緊張しちゃうんだよね。わかる。言わない方がなんかいいみたいな、私はそういうタイプなのかもしれない、はいはいはい、だからのんちゃんとかはさ緊張、はい、大丈夫大丈夫って確認してみんなからオッケーってなったら安心するタイプじゃない。そうですね、私多分逆なのよ。なるほど、一人でスッとしてた方が集中に変わるのかも。いろいろあるんだね。人には人の緊張があるんだ。あるんですな。なるほど。なんかいい緊張のねほぐし方法とかも見つかるといいね。そうですね。確かに。だんだんと。何かあったら皆さんも送ってくださいね。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ続いてリエラジネーム秋庭さんからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。XR アーティストスーパーフェス2022見ました。披露された曲の中でもノンフィクションがとても良かったです。イントロでの紫色の照明やソロパートでのメンバーカラーの照明はノンフィクションのミュージックビデオの再現になっていましたね、うん、星が飛び出す演出も面白かったですし、バーチャル空間という要素をよく活かされていたと思います、うん、もっといろいろな曲でこのような演出のライブが見たいと思いましたといただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。続いてリエラジネームパンサラさんからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。先日配信された XR アーティストスーパーフェス2022見ました。 Day2 で披露されたシューティングボイスは皆さんが星空の中で歌っているように見えたり、曲中に5色の流星が出現したりと MV を見ているようで、楽曲とマッチしている演出にかなり引き込まれました、うん、今回のライブで私の中でさらにシューティングボイスが特別な曲になった気がしますといただきました。続いてリエラジネームケンスズさんからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。先日の XR アーティストスーパーフェス2022はいつもとは違う XR ならではの演出でのライブが本当に楽しかったです。特に2日目のスターライトプロローグは雪が降り目の前に5色の光の道ができている演出がとても良くて、実際のライブではなかなか見られないものが見られて感動しましたといただきました。 XR アーティストスーパーフェス2022 仲良し仲良しね、仲良しおそろちこれね、私たち7月2日と3日の2日間、はい、参加させていただいたんですけども、はい、これ事前収録でね、はい、そうなんです、そう何回も撮り直しをね、うん、行って、そう本当にこだわってこだわって作られたねライブだったんですよ。そうなんだ、ね、私たちも納得のいくまでもう一回お願いしますとか、ね、言わせていただいて、こんな機会なかなかないから初めてだったよね。そう、こんなに何回も私たちだけでできるなんてって、うん、すごい。なんかそれこそね、演出上から、はい、雪が降ってきたりとか、雪の結晶とかね、そう、あと照明も、その例えば私レンちゃんが歌ってる時は青になったり、スミレちゃんの時は緑になったりとか、そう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 、すっごい細かいところまでこだわりがあってね、なんかびっくりしたよね。ね、完成したの見て、えすごって、そう、現代の技術すごって、ね、日本すげえって日本だけじゃないけど、なんかこのフェスならではの演出、うん、ね、そうだね、なんか多くて、うん、なんだろう、ファンミーティングの時とかはさ、うん、もう袖から、うん、どこから見えるかみたいな横から見てたから、うん、なんかその配信ならでは、うん、でなんかちゃんとピンポイントになんかスポットが当たったところに見れたりとか、うん、演出も合わせてなんか見れてすごくなんか素敵だった、ね、すごい素敵でした。のんちゃんとかもね、そうですね、やっぱりこのバーチャル空間とリエラっていうのがめちゃめちゃ新しくて、うんうん、なんか普段のライブとかとまた全然違うリエラに見えて、うんうん、そのステージの感じが違うだけでこんなに変わるのかと思ってすごいびっくりしました、うんうん、確かに、ね、確かにね、さ、いつもアニメーション MV をさ、うんうん、私たち背負ってパフォーマンスすることが多いじゃない、 そうです、うんうん、それとはまた違った感じっていうか、なんか全然違うリエラだったよね。そうですね、いや楽しかったな、これまたね、なんか今度は9人でね、ね、出たい、こういうのを出演させていただければ本当に嬉しいですね。こちらの XR アーティストスーパーフェス2022のアーカイブ配信チケットが販売中です。 Day1 は8月1日の21時まで、 Day2 は8月2日までチケットの購入が可能となっています。チケットの詳細は公式サイトをご確認お願いします。まだご覧になっていない方もぜひチェックしてみてくださいね。
皆さん、たくさんのメールありがとうございます。ありがとうございます。それではここで1曲お届けしましょう。お届けするのは8月3日にリリースさせていただきますテレビアニメラブライブスーパースター2期オープニング主題歌よりリエラで We Will です。うん、おついにリエラしても、早速聞けちゃうんですか。いいですね、オープニング主題歌。いや最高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 。9人になってね、初めての楽曲ですからね。そうですね、初めてね、2期生の歌声も聞けたし、この曲で音の厚みをぜひ感じてください。お願いします。お願いします。それでは聞いてください、リエラで We Will。ゆいじょ放課後放送局リエラジ。リエラ日記。リエラの近況報告をメンバーのイラストや写真付きでお届けするコーナーです。本日の担当はなぎちゃんです。はい、なぎちゃん、よろしくお願いします。はい、まず日記のタイトルは、タイトルはお団子パラダイスです。お団子パラダイスお団子パラダイスはい、じゃあそれではイラストお願いします。はーい、だんこれなんだこれそっちのお団子パラダイスパラダイスだわ。ちょっとパラダイスでしょ。パラダイスだ、羨ましいぞ。お団子よりもなんかなんかちょっとあの足長くね。何半身っていうのはね、二等身でもないけどな足めっちゃ短くなっちゃったベンちゃんやばい、ベンちゃん。あのね、2期生がね、はい、増えて9人になったじゃないですか、うん、そしたらリエラにはなんと2人もお団子ちゃんがいるんですよ。なあ最高。そうで、今まではね、なごちゃん、あのちいちゃんのお団子を私はねドアノブとか行ってガチャガチャやってきたんですけども、なんとやぶちゃん、あれめいちゃんもお団子じゃないですかそれであのファンミのね時もガチャガチャやってたんだけども、 TikTok とかさ、あの、はい、ライブ後とかに私たち TikTok 撮ることあったじゃないですか。その時もさりげなく誰かのお団子とか掴んでるっていう私でございますでもバッチリ見てたからバッチリ、あ、やまだやってんなと思ってでさ、今9人になったからさ、333とかでさ並ぶことが多いじゃない。そうすると前にお団子の子がいると触ってもバレないのよ後ろからだとね。そうで、さっと後ろ向かれてもね、あの気づかれないふりして、うん、なんですかみたいな顔してるからすごい、これが私は今楽しいリエラでの楽しい出来事でございますちょっと絵のインパクトが強すぎてもうめっちゃ満面の笑みだからねめっちゃ笑っ、超いい笑顔してるんだけど、いい顔、ニコニコの青山でございましたこんな感じでございます。いや最高、なぎちゃんありがとう。以上、リエラ日記でした。ラブライブスーパースターゆいじょ放課後放送局リエラジ。
知らせです。テレビアニメラブライブスーパースター2期が毎週日曜日19時から NHK E テレにて放送中です。今週は第2話を放送予定です。8月3日にテレビアニメ2期のオープニング主題歌シングル We Will をリリース。さらにその翌週8月10日にはエンディング主題歌シングルをリリースさせていただきます。ついにオープニング主題歌のね視聴動画が出ている頃ですね、うん、そうだね。いやこれはたくさん聴いていただきたいですね、はい、そしてオープニング主題歌エンディング主題歌の連動リリースイベントを9月21日に開催させていただきます。それぞれのシングルの初回生産特典としてリリースイベント会場参加抽選申し込み券が封入されています。オープニングとエンディングの申し込み券合わせて一口のご応募が可能です。会場参加ご希望の方はぜひ応募してください。また同じく初回生産特典としてオープニング・エンディング主題歌シングルそれぞれにオンラインでリリースイベントにご参加いただける配信視聴シリアルも封入されています。オープニングには1回目公演の、エンディングには2回目公演のシリアルが封入されているのでぜひどちらもチェックしてみてください。うーん、2期生は初めてのリリーフだね。はい、ドキドキだ。9人で何やるのかな。何やるの、もしかして、もしかして、ウィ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 やらないかもしれないよ。そうだね、何やるんだろう、楽しみだね。さらに第1話挿入歌ウェルカムトゥ僕らの世界も収録される挿入歌シングル第1弾を8月17日にリリースさせていただきます。こちらもチェックしてくださいね。続いてグッズ情報です。公式通販サイト結ヶ丘女子購買部にてテレビアニメ2期話数連動メモリアルアイテムが展開中です。現在第1話のメモリアルアイテムきなこのトランクケース風ポーチの予約が受付中です。うん、きなこちゃんが持ってたやつ。はい、そうなんですよ。黄色の、はい、いやー、ね、めちゃめちゃ目立ちますよね、黄色の、ね、え、これ絶対なくさない、絶対なくさない、確かに絶対なくさないですね置いてかない ねこれだったらラブライブスーパースターって書いてあるね。そうなんですよ、かわいい。これもしかしてこのなんかポツンと書いてあるのはきなこちゃんのアイコンの、あ、来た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 。予約数のみを製造する受注限定生産で予約締め切りは8月3日までなのでお見逃しなく。続いて書籍情報です。7月23日発売の BLT 9月号にリエラの2期生が初登場しています。おお、楽しみ。え、どんな感じだった、なんか感想とか。なんだろう、楽しかった楽しかった楽しかったです。わからないけどきっといいものが撮れてるのかな。なんだろう、なんか自然にね、なんかわちゃわちゃしてる感じよね。そうだね、いいね、ぜひ、はい、その2期生が見れるかもしれない、はい、いいですね、よろしくお願いします。ぜひゲットしてくださいね。最後にスクフェス情報です。現在テレビアニメ2期応援キャンペーンが開催中です。リエラメンバーの SR 部員がゲットできる特別なログインボーナスを実施中です。また現在1期生メンバーが特待生勧誘に登場中です。ぜひチェックしてくださいね。今回お知らせした情報の詳細は動画の概要欄からチェックしてくださいね。以上、お知らせでした。ラブライブスーパースター遊女放課後放送局リエラジ、そろそろお別れの時間が近づいてきました。あっという間だ。早かったね。ペイちゃんどうだった、初めて2期生とのラジオ。めっちゃ楽しかった。楽しかった。いやちょっと私のテンションが上がりっぱなしでちょっと慣れ慣れしいと思ったらごめんなさい。どこが慣れないよ。めっちゃでもテンション上がった。よかったよ。楽しかったです。楽しかった、はい、そして次回の放送情報です。次回7月26日火曜日更新予定の第74回放送もペイトン直美と鈴原のぞみと藪島あかねと青山渚の4人でお届けします。それでは今回のラブライブスーパースター遊女放課後放送局リエラジはここまで。お相手は葉月蓮役青山渚とヘアンナスミリ役ペイトン直美と桜小路きなこ役鈴原のぞみと米目芽役藪島あかねでした。バイバーイ。